はい、どうもこんにちは。今回また逆転裁判1、2、3、なるほどセレクションから逆転裁判1をね、やっていこうかなと思います。前回は、第3章入って、殺人事件が起きて、なんていうんだろうな。今回ね、役者と役者同士の殺人事件が言われてさ、現場がスタジオということでさ、ある程度さ、スタジオ近辺を前回調べて、今回からスタジオの中をね調べていこうかなっていう感じ。やっていこう。端から行きましょう。端から、かき割りっていうやつだ。これトン様で使う背景かな。そうだよ、ネオ富士山っていう山だね。トン様って江戸の話だろ。なんで富士山が見えるんだ。江戸じゃなくてネオ江戸シティだからね。じゃあいいのか。その日本のね、日本を代表するものを盛り込んだ感じでしょ、多分。うわぁ、すごいな、高そうなカメラ。ちょっと声慣れんな。おい触るなって。うわ、思ったより重いね。あ、ダメです、触らないでください。カッコっておかしくない？心の中の声かな、こいつ。これ新キャラやめろや。この子はちょっと見た目普通だし、普通でいいかな。今んとこ普通だし。こういう子は多分法廷で化けるんだろうけどさ、今んとこ普通だし。あ、ごめん。この子ちょっとアレなもんで。何言われて。君は？あ、私、ここの撮影スタッフです。スタッフって名前やめろ、スタッフって名前。愛がない、愛が。大道具や小道具の管理とか手入れなんかをしています。私たち煮干三郎さんの弁護士なの。ああ、あんたちが煮干三郎さんの。煮干三郎か。大変ですね。でも助けてあげてくださいね、煮干三郎さん。あの人が誰かを傷つけるなんて絶対ないですから。任せてください。なるほどが蚊帳の外なんだけど。ごめん。迷いちゃんあんま喋らないで。事件があった日のことを聞かせてくれないかな。はい、あの日は一日撮影所にいましたよ。あの日撮影スタッフは私だけでした。え、たった一人？この撮影所お金がありませんから。それに昨日はアクションシーンのリハーサルだけでしたし。へえ。あ、この音がかっこいいな。午前中はスタッフエリアでアクションを打ち合わせしました。煮干三郎さんも胃袋さんもみんなスタッフエリアにいました。スタッフエリアって煮干さんの楽屋があるところだよね。ええ、そうですよ。お、いいじゃん。みんないるじゃん。そこで昼食を食べた後、胃袋さんは第一スタジオに行きました。煮干三郎さんの方は楽屋に入るところを見ました。その後は見ていません。煮干さん、楽屋で昼寝していたんだけど、知ってた？知りません、用もないのに、楽屋を覗くなんて。私、そんなはしたない女じゃありません。はしたない。煮干三郎のアリバイの裏は取れずか。困ったね、なるほど君。手がかりなしだよ。このスタジオに来たのが煮干三郎さんだけだったら、もう犯人は決まりだよね。写真まで撮られてるみたいだし。写真まで撮られてるってさ、お前ら言うけどさ、その写真見てなくない？その写真をさ、見てない以上はさ、別にそんなにね。ちょっといいですか？は？そういえば一つ気になることがあるんです。来た。やっぱりそう来なくちゃね。実は私、お昼過ぎに、音楽やばい。何回か人の気配を感じたんです。人の気配？はい。でもそれは他のスタッフの方とかでは。いえ、あの日はアクションを決めるリハーサルだけでしたから、スタッフは私だけでした。多分関係者ではなく部外者の方だと思います。本当ですか？
でも誰かここへ来たんならあのおばちゃんが見てるはずなのに。そうだな、おばちゃん怪しいの。おばちゃん、あんまりはっきりしなくてごめんなさい。どうもありがとう。早速あのおばちゃんを問い詰めてみようよ。その気配、事件当日撮影スタッフ以外の人間の気配を感じたんですよね。人間の気配を感じたって何ちょっとあんま触れなかったけどさ、人間の気配を感じたって何。そんなある、怖くない。はい、多分証言できるほど確かじゃないみたいだな。なるほど君、あのおばちゃんだよ。この撮影所に誰か来たらあのおばちゃん見てるはずだよ。なおばちゃん、おばちゃんが誰かと手組んでんじゃないの。怪しい。あ、これは違う。これはうわすごいね。あ、一緒一緒一緒。え、このカバン怪しいじゃん、このカバン。は？ん？あ、はしごだ。それは脚立だよ。どう違う？どう違うの？同じようなものじゃない。もっと本質を見ようよ、なるほど君。お前、痛いこと言うな、本質ってお前。お前、どこで勉強してきた、そんなことを。おお、年相応のあれしろよ。あ、でも中学生、あ、高校生ぐらいかも。胃袋たけしの死体の形がロープでマーキングされている。結構ちっちゃいけどな、体。結構ちっちゃくない？結構ちっちゃいな、これ。まあ、絵的にしょうがないけどさ。死体は怪人悪大官の着ぐるみの中から発見されたため、その形通りにマーキングされている。槍で刺されたのに血の跡が見られないのも着ぐるみの中で殺害されたためだろう。あ、これ監督さんが座るやつだよね。なんか台本みたいなのあるじゃん。一度座ってみたかったんだよね。なるほど君、あれはカメラの前でカチンって鳴らす白黒のやつ。あとメガホン。はい、なるほど君、握手。ここまで変な子だとは思わなかったな。あの、天真爛漫でいいじゃん、天真爛漫で。なんかね、ミステリアスな子よりはやりやすいよな。何これ。お前あんま喋んな。負担がでかいから。お前あんま喋んな。お前、光を反射させるんだ。確かレフ板とか言ったかな。撮影中スタッフが持ってるんだよ。なんだよ、その 気のなさそうな返事は。だって私やるなら監督か殿様がいいもん。何をやる気なんだこの子は。滑舌が心配になってくるな、やっぱり。ちょっとどうしたら治るかな。じゃあちょっと行ってきます。ありがとうございました。ババア、あ、間違えた。おい、ババア、おい、ババア。あら、あんたたち、まだいたんだ。どうしたの？怖い顔しちゃって。おい、ババア。聞かせてもらおうじゃねえか。なんだい、その人を疑うような目つきは。昨日のことをもう一度聞きますけど、おばちゃんがここに来たのが午後1時。で、被害者の死亡推定時刻の2時半までに、ここを取ったのは煮干しさん一人、間違いないですか？あ、ないよ。でも部外者の気配を感じたって言っている人がいるんですよ。なんだって？おばちゃん、本当にちゃんと見張ってたんですか？お、来たぞ。おばちゃん。誰がそんないい加減なことを。キャー、押しなさい。早く言いなさいよ、このとんがり頭。このおばちゃんの仕事にケチをつけるなんて。あの、第一スタジオに。あいつか、アルバイトの分際で。だいたい今の若いのさ。おばあちゃん、早いって。行っちゃったよ。さ、なるほど君。そうだよな、お前。迷い分かってるな、迷いちゃん。分かってるな、パソコン見に行こうぜ。今のうちにやれることはやっておこうよ。
分かってんな、迷いちゃん。行きましょう。あれ？行きましょう。撮影所内のセキュリティ、鳥がうるせえな。セキュリティカメラの映像を管理するコンピューターだ。なるほど、君。このコンピューターで、煮干しさんの、鳥がうるせえわ、お前。黙れ、鳥。煮干しさんの写真見られるんだよね。うん、多分ね。鳥の音量調整ミスってんだよな。コンピューターを操作しようか。怖いな。え、訴えられたりしないこれで。大丈夫か。一回しないにしてみる。あ、そうだね。そうだな。勝手にいじるとおばちゃんに怒られそうだ。やめておくか。やめちゃうの。つまんない。え、行こうか、じゃあ。え、おい、捕まんじゃん。これバレたら。よし。ちょっとやってみよう。なるほど、君。コンピューター使えるの？コンピューターは使えるだろう。めちゃくちゃ使えるとは言えないもののさ、コンピューターは使えるだろう。ナンバーを入力するぐらいなら、とりあえず事件当日のデータを、事件当日は午後1時からカメラは作動したらしい。おばちゃんが詰め所に来たのが1時だからな。セキュリティカメラのナンバーを入力してください。これはね、確か307じゃないかな。よし、入力したぞ。あ、データがプリントアウトされてきたよ。どれどれ。ああ、トン様いる。めちゃくちゃトン様いるじゃん。なんだこれ。なんでこれが煮干しサブロの。煮干しサブロの写真なの。まあ、いつも中に煮干しさんが入っているから。おばちゃんも煮干しだって思い込んじゃったのかも。これをもらった刑事さんの顔色が冴えないのも無理ないね。あ、この写真の裏、ん？10月15日午後2時、2人目か。どういうことかな。他にデータは？ないよ、この写真だけ。え？2時の2人目？ね、ね、なるほど、君。この写真があれば裁判なんとかいけるんじゃない？そうだな。てかさ、もう時間あるんだからさ、他のやつも印刷しようぜ。これであのおばちゃんにギャフンと言わせてやれるね。ギャフン？なんでなるほどくんが言うの？まあいいや。じゃあ早速この写真おばちゃんに突きつけて。いや、やめとこう。なんで？敵にわざわざ手の内を明かすことはないよ。うわ、なるほど君。お主、意外と悪だね。二代目悪大官。人を怪人にしないでほしいな。ば、ば。お前、きつ。じゃあ今日はそろそろ切り上げようよ。これめちゃ、これなんかさ、これ怪しいけどさ、この写真のさ、情報量なさすぎだし、なさすぎじゃない？ちょっと。情報量ないよな、これ。とりあえずこの写真があればなんとか戦えるだろう。犯人が誰なのか見当もつかないのが気になるけど、まさか本当にあのおばちゃんだったりして。いや、そこまで言うってことは違うのかな。ね、あんま逆におばちゃんじゃない気もするよな、そこまでフラグ立てるとさ。ちょっと保存して、で行こうか。法廷じゃん。でもさ、大して証拠ないけどな。なんでこれでいけると思ったんだろうな。ようあの写真だけでいけると思ったよな。あ、また会えたな。これより煮干し三郎の法廷を改定します。警察が準備完了しております。弁護側は準備完了しております。鶴木検事、冒頭弁論をお願いします。被告人、煮干し三郎は10月15日午後2時半、A と撮影所第一スタジオで俳優胃袋たけしを殺害した。この犯行は被告人以外の人間には不可能だった。本法廷で検察側はその点を完全に立証するだろう。ふむ、なるほど。それでは審議に入りたいと思います。鶴木検事、最初の証人を入廷させてください。ではまずおなじみ糸のこぎり刑事を。
来た。まあでもそうだよな、確かにこういう商人のボロを使ってなんていうの、裁判に勝つのが逆転裁判だから、まあそうか、証拠は、最初の証拠はあれだけでもまあ大丈夫なのか。あ、来た、証拠っぽいの来るね。は、では上面図で説明するっす。あ、これもらったな。今回は撮影所全体の位置関係が重要っす。何持ってんの。はいはいはい、オッケーオッケーオッケー。ここがスタッフエリア。午前中ここでアクションの打ち合わせがあったっす。うんうんうん。ここが撮影所の正門前。午後1時から警備のおばちゃんがずっと立っていたっす。警備員の詰めどころを過ぎるとゲートがあるっす。はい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 。ここを過ぎるとスタジオがあるっす。ここっす、第一スタジオ。死体が発見された殺人現場っす。なんかだんだんグーフィーになるかもしんない、ごめん。さて、事件があった10月15日。あんま言いたいかな。午前中この撮影所には被害者の胃袋たけし、被告人の荷星三郎、スタッフの女の子の3人しかいなかったっす。正午まで撮影所のスタッフは全員スタッフエリアにいたっす。あ、いいね、動くね。そして昼食後、被害者の胃袋は一人で第一スタジオへ。午後1時警備のおばちゃんが詰めどころに入ったっす。そして午後5時、衣装をつけたリハーサルをするため第一スタジオにスタッフたちが集まると、はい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 、被害者の死亡推定時刻は午後2時半っす。これさ、これ思うんだけどさ、あの現場にさ、あのバイトとさ、おばちゃんとさ、俳優2人しかいなかったって言うじゃん。これ右の人誰？これ右のさ、ポニーテール誰これ、誰こいつ。これが事件の流れっす。もう一回聞きたい人がいたら説明するっすけど。どうしよう、もう一度聞こうか。え、聞かなくてもよくない、別に。まあなんとかなるだろう。凶器は槍ですか。これまた物騒な。証言とサマスペアを法廷記録にファイルした。よろしいか裁判長、この事件は実にシンプルなポイントにまとめることができる。すなわち、警備詰めどころにいたおばちゃんは何を見たか。なるほど。では早速その警備員に入廷していただこう。あ、来たね。証人の名前を。メイク濃くなったな、急に。あら、ちょいとあんたいい男だね。おばちゃんちょっとときめいちゃったよ。てかもう一回会ってんじゃないのお前ら。一回会ってんだろ普通考えて。な、名前を聞いてる。やだね、この子照れちゃってさ。おばちゃんでいいわよ。頼むから名前を。ミツルギのやつ、証人から名前を聞くのが苦手らしいな。あ、おばあちゃんじゃなくなった。大場香織よ。大場さんでも。あ、もう早い。ババ、ババ早いよ。証人のおしゃべりに異議を申し立てる。異議を認めます。証人はおしゃべりをやめるように。お前ふざけてんじゃねえよお前ら。一応法廷だぞお前。これから面白くなるところだったのに。では証言を始めていただく。証人は事件当日正門前に詰めていたのですね。そうよ。殺人現場へ行くにはあなたの目の前を通るしかない。話がわかるおっちゃんだね。証言をお願いしましょう。おばちゃんパワー恐るべし。もうまあこれ聞いて終わろうかな。おばちゃん、事件があった日は午後1時に結局どうなんだこれ、詰めどころに入ったのよ。胃袋ちゃんたちは午前中から打ち合わせしてたんだけど、
おばちゃんちょっと午前中はその用事があってさ、まあとにかく午後1時に詰め所に入ったわけよ。それから午後5時まではずっと正門のあたりにいたわね。胃袋ちゃんの事件があったの午後2時30分頃でしょ。2時頃にね、おばちゃんの目の前を通った男がいたのよ。煮干しよ煮干し、あの男がねスタジオの方へ歩いていったのさ。ふぅ、被告人がね。では早速尋問をしてもらいましょうか。はい。まあ怪しいのはあれだよな、ちょっと用事があってだよな。まずとりあえず、あとでも突きつければまあいけそうだけどな、ちょっと早い気がするけど。でこれあれだな、足が足りてないな、竹が。まあこれはまあ一緒、これも一緒。ここ一回来いや、聞こうや、何の用事ですか。いやちょっとさ、答えてください。実はね、見物してたのよ、胃袋ちゃんと煮干しをさ。見物？警備ほったらかして。うるさい子だね。だからちゃんと正門は鍵かけといたよ。そういう問題じゃないような気がするけど。とにかく胃袋ちゃんの打ち合わせは絶対見ることにしてるのよ。これだけは譲れないね。いいな、私も見たいな、父様の打ち合わせ。霊媒師辞めて警備員になったら。そうしようかな。まあこれも怪しくないな。で一回さ、一回出しようか。これは怪しいけどね。なるほど君、なんかあのおばちゃん妙に生き生きしてるね。おばちゃんといえば人の不幸と噂話にや目がないからね。いやだそんなの。いやまあお前らヒントくれよ。ちょっと打ち合わせは別にいいよな、別に待ったって言わなくても。いや聞いてみようか。でも一応打ち合わせ、トモ様と悪大官の対決シーンのね、午前中に大まかな動きを決めて、午後は練習時間さ。5時からリハーサルっていう段取りだったからね。だからイルクルちゃんは午後第一スタジオに行ったわけ。練習時間なのに煮干しさんは楽屋で昼寝か。ドンキはヒーローだな。打ち合わせは午前中だったのに、なぜ証人は午後から。まあこれはまあ見たよな。まあまあこれも別にまあ、ここ聞いてみようか。1秒も目を離さず見ていたんですか。あ、当たり前でしょ、おばちゃんはプロなのよ。それとも何、おばちゃんの仕事にケチをつける気。だって昨日は詰め所の中で羊羹を。羊羹食べててもちゃんと見てたわよ。おととい来やがれ。おととい来やがれ、言ってることが矛盾してるよ。なるほどくん、息があったらあのおばちゃんに言ってやれよ。とにかく初任はきちんと見張りをしていたと。で、何を見たんですか。試みだね。いや、これはここかな。煮干しさんを見たんですか。くどいね、そう言ってるだろ。なるほど君、今がチャンスだね。ああ、この爆弾をぶつけてやるか。おばちゃん何回でも言っちゃうよ。じゃあこう行きましょうか。爆弾行きましょう。おいおいおばちゃん、これのどこを見て煮干しと言えるんだな。行こう。あなたは昨日から何度も煮干しさんを見たと言っています。その煮干しさんとはこの写真の男のことですか。ちょっと待ちなさい。なるほど君、その写真私にも見せてください。裁判官見てください。これおかしくないですか。これで煮干しとは言えないよな。何ですかこれ。ネオエドシティを、エドシティを守る男、トンサマン、その人です。おばちゃん、あなたが見た煮干しさんとはこの人物のことですか。決まってるでしょ、誰が見たって煮干しじゃないねえあんた。ああ、うむ、どんなものだろうか。
確かに煮干しさんはトン様の役をやっています。しかし煮干しさんはトン様じゃない。分かってるわよ。その証人、おばちゃんと呼ぶには抵抗があるらしいな。この人物が被告人煮干しさんだという証拠はないんですか。やだね。たがり深いおっちゃんはあるに決まってるじゃない証拠。でもさ、これさ言っていい？これさ、この明らかにさ、この足見た足、足ガバガバじゃん。ブカブカじゃん足。だからさ、絶対煮干しスタイルじゃないんだよな。煮干しスタイルだったらさ、こんな丈じゃないもん絶対。煮干しでジャストなんでしょ。煮干しでジャストだから煮干しよりちっちゃいやつが入ってんでしょ。何？あ、今のか何？なんで三つ力までもまだ驚いてるんだよ。おば、証人。知っていることはちゃんと前もって話しておいてもらいたい。何言ってんのよ。おばちゃん、この写真を刑事に見せてあげたのに、こんなの証拠にはならんから、いらねっす。って、見向きもしなかったんじゃない。うむむ。三剣もおばちゃんには肩なしだな。では証言をしてもらいただきましょう。ここで一旦終わろうか。ごめん、じゃあここで一旦切るわ。はい、というわけでここで終わろうかなと思うわ。じゃあ、あざした。